の香りがするね。あれちょっとやんだか。ちょっと雨やんだね。ちょっと外出てみるかな。木がね、木がね、なかなか見応えあるんですよ。はい。それ。これから紅葉の時期だね、これからね。紅葉に向けて。よいしょ。高野巻。それ。今咲いてるね、これ。初めて見たね。それ。これは変わってる。
그것도 되고, 뭐. 안 가지. 타고. 키로 99. 키로 99. 이거さっき言ってた。キロ 99. 아, 길이가 아닌 거네. 엄청 길이야. 어? 소리, 그냥, 그래, 못 먹었어. 나는 문제인가? 아주 무슨 비리.